テレ東フェスティバル。はい、ありがとうございます、ちえちゃん。はい、実はですね、テレビ東京初の大型イベント、はい、テレ東フェスティバルの会場に来ております。テレビ東京の人気番組が集結。ゴールデンウィークに行われたテレビ東京フェスティバルに押しかけ、史上初のお祭りイベントということで、今回は知恵も史上初の挑戦。大観衆の目の前で人気芸能人をスピリチュアル。ナナナナナナ、どうですか、ナナナのこのオーラ的な、はい、ちょっと見えるんですか、見ていいですか。いや、見た、見れるの。ちょっとナナナのナナナですよ、ナナナの中の人の中の人、やめなさい。ということで早速行きましょう。はい。しかしスタッフはかなり不安だった。深夜の片隅でささやかに放送する番組に人など集まるのか。だが蓋を開けてみると、えらいことになっていた。まさかまさかの大行列。先頭はなんと、今日は何時から並ばれたんですか。今日は、6時半から並びました。朝の6時半ですね。会場は超満員、400名以上のお客さんが集結。史上初の公開スピリチュアル、いよいよスタート。さあ、それでは早速登場していただきましょう。 MC の岡田圭介さん、そしてスピリチュアル女子大生の知恵さんです。皆様大きな拍手でお迎えください。やったの知恵ちゃんです。お願いします。ありがとうございます。改めてこの番組見たことある方。あ、いや、ちょっと待って、視聴率紅白超えたね。これすごいよ、知恵ちゃん。さあ、ということで今日はですね、はい、実際お客さんの前で今回ね、うん、見ようということなんですけど、はい、初めてなんで緊張しますね。こういう状況でももう見れる。見えますね。もうお客さんのオーラもちょっと見えてる。はい、見えてますね。あ、いますね、はい、あの方。私もだんだん能力出てきます。結構借金抱えてる方多いですね、これ。あ、違いますか。すいません。さあ、ということでターゲットの3人を呼びたいと思います。この3人です、どうぞ。鈴木奈々ちゃん、結婚おめでとう。不思議ちゃん系カリスマモデル鈴木奈々。そして具志堅用高さん、鼓動は予測不能でトリッキー、元世界チャンピオン具志堅用高。菊池亜美ちゃん、よろしくお願いします。そしてアイドリング所属のおとぼけアイドル菊池亜美。よろしくお願いします。すいません、なかなか遅いんです出るのが。一応リハやって出てくる順番バラバラ。ごめんなさい、スタッフたっぷり。順番あったの。え、順番ありました。順番ありましたよ。確認しましたよ。立ち位置はこれで合ってるんですか。立ち位置はこれで合ってます。合ってますか。具志堅さんが私は、ま、真ん中かぶりすぎやぞ。喋りがかぶりすぎ。具志堅さんがね、あの出るほんと3秒ぐらい前に、3秒前、公開収録ってあなたは何を公開するんだって意味わかんないからめっちゃ言ってくるんですよ。皆さんの年収するか。パクロナイトやれ。違うんですよ、番組がスピリチュアルですから。はい、ちなみにこの番組、はい、まあ、ナナちゃんは以前出たことあるな。そうです、ちえちゃんにスピリチュアル。何ですか。スピリチュアル。ちゃんと具志堅さん言うたって、ちょっともうちゃんとファイティングスピリッツ。全然ちゃうわ。何でファイティングに乗ってる。どういうこと。もうわけわからん。もう大丈夫。本当に。そう、そもそもこの3人を集めたのはどういうことかというと、この3人に共通するのってわかります、はい、皆さん何ですか。共通するの一言で言うと、せーの、何バカって言った。ちょっとそんなこと言わなそうな奥さんがバカ。胃の一番に。一応ですね、やはりそれに近い、はい、今回のテーマはこちらなんですね。ちょっとご覧ください。どうぞ。ファンタジスタナンバーワン決定戦。
ファンタジスタって何ですかね。何まあ今出ましたバカをオブラートに包んであとテレビのオンエア上に耐える上でこういうファンタジスタという名前に変えさせていただきました。意味わからない。いや分かってください。改めて言います、バカです。わからない。ただね、今夜はアイドル、スポーツ、モデルと各界のファンタジスタから真のナンバーワンをスピリチュアルで決定。面白い。あ、嬉しいな。その前に見ていただく上でですね、はい、守護霊という文字をちゃんと書けるかちょっと、はい、待って嘘、ちょっと待って、はい、守護霊ね。先日もある戸惑う3人、実は全て中学校までに習う漢字なのだが、守護霊でしょ。 3人に順番に書いてもらいます。3人これもどこにマイク、どこにマイク、やめなさい、やめな、どこにマイクを入れて、まあまあいい、まあいいです、いいです。まずはそしたらちょっとアミちゃん行きましょう、はい、はい、どうぞドン、集合で、すいません、ごめんなさい。あのね、例のね、アパートじゃないんですよ。例は分かったんですけど、例がね、あのシェアしてるわけじゃないから、何か集まってきたんですね。集合で、ちょっとお願いします。ちょっと行きましょう、奈々ちゃん、はい、どうぞ、はい、ドン、はい、かごおりって何それ。何かごおりって何ですか、かごおりって。ちょっとこう読めない、守護霊ですよ。いや、私本当に漢字苦手でごめんなさい、本当に。いや、いいですよ、いや、本当に意味が、ちょっと具志堅さん行きましょう。お願い。そして、はい、チャンピオンに至っては、はい、守護霊、守護霊、ちょっと待って、ねえ、なんこれ何、何ですか、ちょっと守護霊をかけてると守護、これなんですか、ここ守護、守護、守護霊、霊って何で英語、なんで急にそんな英語が出てくるんですか、これ。いや、なんかやばいですね。やばい、人のこと言えるかい。さすがはお茶碗を笑わせるファンタスティックな3人、しかし知恵がスピリチュアルした結果、驚愕の事実が判明。母さん、私みたいな感じの人なんですよね。そうなんですよ。見える。そうです。ピッチャー的な結構あるんですよ。そう、俺、守られてきたんです。世界チャンピオンは最強の守護霊に守られていた。さらに、鈴木奈々がやばい。旦那さんが最近その雑になってきたんですよ。その何が雑なんですか。その夜が雑なんです。生で見れてよかったです。リアリティもあってすごく面白かったです。びっくりしましたね、すごい楽しかったね。大観衆を前に岡田と知恵が気合い入りまくり、この日限りの公開スピリチュアルタイム。まずは3人のオーラの方見ていきましょう。いきます、ダウンロード。知ってる。俺この番組嬉しいの。俺この番組唯一の出所知ってる。あ、嬉しい。さあ、ということで始まりました。知恵は3人のオーラを感じ取り、その素顔が天然かどうか言い当てるという。でもオーラとか見えそうな目してる、すごい。見えそうな目してる。してます、してます。あ、すいません。え、見えた、何、私ですか。え、怖い。いや、私じゃない、今目あったもん。いや、わかりませんよ。私ですか。いや、ちょっとすいません、今ちょっと書いてますから。ちょっと私ですか。いや、書いてますから黙ってもらいます。もうグイグイ来るな、本当にもう。この後、アイドルの意外な裏の顔が暴かれる。わかる。さあ、こういう風に、はい、オーラが鳴りましたけど、はい、これは菊池亜美さんなんですね。菊池亜美ちゃんのオーラというのがこういう風になってる。どうなんだろう、はい、ものすごくこの中側は緑色じゃないですか、はい、緑色っていうのはなんか人との調和とかをすごく気にする人だから、だから結構自分のこと以上に人のこととか結構かそう考えたりとか、結構ちゃんと頭で考えてるタイプの人。菊池亜美のオーラからは天然な素顔を感じないという知恵。やめさめってこの、ね、絵の通りですか。ではテレビで見せる天然ボケは一体何なのか。天然とは言われないですね。すると、結構私から見てなーちゃんと具志堅さんは天然だなと思うんですけど、はい、私周りからもあんま友達とかにも天然ってあんま言われないです。
計算って言われます。いや、あのね、計算間違いが甚だしい。はい、それです。そう、菊池亜美の音ボケぶりは全てあざとい計算だったのだ。そしてもう鈴木奈々さんはもう本当黄色しかないんですよね、はい、なんでだろう。なんでだろう。ハッピーやろうじゃん。ハッピーボーイですか。ハッピーボーイ出ました。ハッピーボーイ、ボーイ、うわー、ありがとうございます。あーすごい。鈴木奈々の素顔は天然のハッピーガールだという知恵。そしてさあ、はい、ちょっと何、これがすごいんですよ。ちょっとこれ何色、これゴールドですね。具志堅さん、ゴールドのオーラ。この後具志堅の信じられない素顔、知恵が宣告する。いやもうゴールドはすごい運もそうだし、うん、ものすごい精神性を持った人に現れる色なんです、うん、はい、いやその通りですね。はい、いやすごいですよ。はい、意外と根はすごい真面目な人だなって思ったんですね。実はその通りですよ。真面目ですね。真面目だもん。本当に。いやいや、ただただ大迎えしてるだけですよ。全然エピソード出てこえへんやん。まさに具志堅はオーラも世界チャンピオン級。嘘のような話だが、この後会場中がびっくり、驚愕の事実に納得せざるを得なくなる。あ、でもやっぱ具志堅さんはもう守護霊はやっぱお母さん常さんなんですよ。やっぱり何してんの。何そう、お袋常さんって何してんの。簡単に言うと、私みたいな感じの人なんですよね。そうなんですよ。見える。見えるんだ。常さんって。やばい。そのお母様も結構そういうスピーチャー的な結構あるんですよ。そう、俺守られてきたんですよ。すごい。それ分かる、ちえちゃん。分かります、分かります。なんで？だからそういうスピリチュアルな、なんか肩がついてるから、やっぱそういうオーラとかもすごかったりとかして。なんか先ほどからなんかお母さんに見えたんですよ。いやそれよ、それなんでお母さんがついてるか、結果ちえちゃんがお母さんに見えるって。いやその発想はない。話してることがさあ、なるほど、はい。具志堅によれば、一家は代々さまざまな神事を執り行う琉球王国の役人。神様のご加護を受けた優しい母が具志堅を見守っていると知恵は言う。お母さんの話を聞く限りだと全然具志堅さん違うんですよ。努力家でこんなタイプの子じゃなかった。人と争うなんてあれだし、生まれてくる時はねすごい大変だったから、喧嘩しちゃいけないと言われました。いや、はい、とにかくそのお母さんにはとにかく一途で努力してきた人なんだっていう、うん、それ以外の部分が、まあ、ファンタジスタになるのはもう仕方ないことみたいな。心優しい性格だった具志堅が世界チャンピオンになれたのは、誰にもできない努力の賜物。ボクシングに全てを費やした息子の頭がファンタスティックなのは、多めに見てほしいというのが常さんからのメッセージだと知恵は言う。すごいですね。そこまでわかるんですね。そうです、そうです。名前を知ってるってことすごいね、常さん、ね。さあ続いていきましょう。問題は菊池さんなんですよ。なんか私ドロップインって言って家とかにも入れるんですけど。そうなんだ、ちえちゃんはね、その皆さんのお宅までね、長所かと見えますから、はい、今度はアイドルのファンタスティックな私生活を暴くという。何、どうしたの。寝相がめちゃくちゃ悪いなって、ね、悪い。もうなんかすごい体勢で寝てて、でなんかあの見えてくるやつだったらいびきかいてんですよ。いびきめっちゃかいて、あの新幹線でいびきで菊ちゃんみたいって気づかれたことあるんですよ。いびきで、そう、うるさいなって言って、あ、菊ちゃんみたいな。菊ちゃんのアイドルらしからぬ恥ずかしい姿を見抜いた知恵。しかしその他何、鈴木アナはもっとやばい。あ、でもなんかあの、見ていくと、なんか奈々ちゃんはお互いの関係性がちょっと変わったかなと思って、彼氏に対して距離感変わったかなと思って。そう、ちょっと怖いんですけど。ちょっと結構そこまでちえちゃん見ますから。ちょっと待って、ちょっと危うくなっちゃう可能性があるから。念願かなって結婚したはずなのに、
夫婦の関係にヤバい違和感があるという知恵。この後妻となった女性が抱く永遠のテーマを大議論。そのなんかその旦那さんが最近その雑になってきたんですよ。その結婚してからいろいろ雑。何が雑なんですか？その夜が雑なんです。夜そうそう。だからそのなんかそのアドバイスとか聞いただけない。そのアドバイス。すいません。知恵さんに。いや知恵ちゃんはね赤ひげ先生じゃないんですよね。はい、これチェンジ分かる。なんかあ、具志堅さん、あ、具志堅さんに聞きましょう。私はない、具志堅さんの方がいいですよ。はい、はい、だから、はい、毎日のラブはね、はい、やめた方がいい。毎日じゃない、はい、毎日のはやめた方がいいね。どうします？だから週3回ぐらいがいいね。なかなかですね。そうそう、結構なスパーリング回数ありますよ、すね、週3。はい、はい、で、あの、キスを忘れちゃいけないね。なんか違う番組になってる。はい、具志堅さんはまだキスしてるんですか？いや、僕もやるよ、今も。素敵、素敵、素敵、うん、好きよって。好きよ。やっぱキスが大事。そうですね、俺今でもベッド一緒に寝てるから。ほう、やっぱキスが大事なんです。それ旦那さんに聞いておいてください。ありがとうございます。さあ、具志堅さんどうですか？具志堅、何かありますか？ちょっと聞きたいこと。あの、はい、基地問題が多いじゃん。いや、あ、急に、お、急に、真面目、突然真剣な相談をし始めた具志堅。ゆくゆくは沖縄に戻って、沖縄県知事とか。沖縄そばを。この後、具志堅用高が驚愕の野望を告白。沖縄県任せられないでしょ。基地問題が多いじゃん。いや、あ、急に、お、突然真剣な相談。その真意は、沖縄に半分ぐらい住みたいんですよ。これどうですか？それはあの、はい、言おうと思ったんですけど、めっちゃいいし、多分実際そうやることになると思いますよ。あ、何か実際にそういうなんかあるんですか？ちょっとで、早期そばと、早期そばと沖縄そばを、沖縄そばをもっと分かりやすく宣伝したい。はい、何の話？何の話？何の話ですか？何の話？現地になった時、天然ファンタジスタの頂上対決。もちろん勝者は誰ですか？やっぱこの中だと具志堅さん。具志堅用高さん、ファンタジスタナンバーワン決定でございます。小学生喜んでいいのこれ？悪いの？どっちよ。具志堅さん、あなたはやっぱり世界チャンピオンだ。テレ東フェスティバル。ありがとうございます、ちえちゃん。はい、実はですね、テレビ東京初の大型イベント、はい、テレ東フェスティバルの会場に来ております。テレビ東京の人気番組が集結。ゴールデンウィークに行われたテレビ東京フェスティバルに押しかけ、史上初のお祭りイベントということで、今回はちえも史上初の挑戦。大観衆の目の前で人気芸能人をスピリチュアル。ナナナナナ、どうですか？ナナナのこのオーラ的な、はい、ちょっと見えるんですか？見ていいですか？いや、見た、見れるの？ちょっとナナナの、ナナナですよ。ナナナの中の人の、中の人やめなさい。ということで早速行きましょう。はい。しかしスタッフはかなり不安だった。深夜の片隅でささやかに放送する番組に人など集まるのか。だが蓋を開けてみると、えらいことになっていた。まさかまさかの大行列。先頭はなんと、今日は何時から並ばれたんですか？今日は、6時半から並びました。朝の6時半ですね。会場は超満員、400名以上のお客さんが集結。史上初の公開スピリチュアル、いよいよスタート。さあ、それでは早速登場していただきましょう。 MC の岡田圭介さん、そしてスピリチュアル女子大生の知恵さんです。皆様大きな拍手でお迎えください。やったの知恵ちゃんです。お願いします。ありがとうございます。改めてこの番組見たことある方、あ、いや、ちょっと待って、
視聴率紅白超えたね。これすごいよ、ちえちゃん。さあということで今日はですね、はい、実際お客さんの前で今回ね、うん、見ようということなんですけど、はい、初めてなんで緊張しますね。こういう状況でももう見れる。見えますね。もうお客さんのオーラもちょっと見えてる。はい、見えてますね。あ、いますね、はい、あの方。私もだんだん能力出てきます。結構借金抱えてる方多いですねこれ。あ、違いますか。すいません。さあということでターゲットの3人を呼びたいと思います。この3人です。どうぞ。鈴木奈々ちゃん、結婚おめでとう。不思議ちゃん系カリスマモデル鈴木奈々。そして具志堅用高さん、鼓動は予測不能ネットリッキー元世界チャンピオン具志堅用高。菊池亜美ちゃん、よろしくお願いします。そしてアイドリング所属の音ボケアイドル菊池亜美。すみません、なかなか遅いんです、出るのが。一応リハやって出てくる順番バラバラ。ごめんなさい、スタッフたっぷり。順番あったの？え、順番ありました。順番ありましたよ。確認しましたよ。すみません。立ち位置はこれで合ってるんですか？立ち位置はこれで合ってます。合ってますか？具志堅さんが私は、ま、真ん中かぶりすぎやぞ。喋りがかぶりすぎ。具志堅さんがね、あ、出るほんと3秒ぐらい前に、3秒前、公開収録ってあなたは何を公開するんだって意味わかんないからめっちゃ言ってくるんですよ。皆さんの年収するか。パクロナイトやれ。違うんです、番組がスピリチュアルですから。はい、ちなみにこの番組、はい、まあ、奈々ちゃんは以前出たことあるな。そうです、ちえちゃんにスピリチュアル。え、何ですか。スピリチュアル。ちゃんと具志堅さん言うたって。ちょっともうちゃんとファイティングスピリッツ全然ちゃうわ。ファイティングの持ってた。どういうこと。もうわけわからん。もう大丈夫。本当に。そう、そもそもこの3人を集めたのはどういうことかというと、この3人に共通するのってわかります？皆さん何ですか、共通するの。一言で言うと、せーの、何？バカって言った。ちょっとそんなこと言わなそうな奥さんがバカ。井の一番に。一応ですね、やはりそれ近い、はい、今回のテーマはこちらなんですね。ちょっとご覧ください。どうぞ。ファンタジスタナンバーワン決定戦。ファンタジスタって何ですかね。何何何。まあ、今出ましたバカをオブラートに包んで、あとテレビのオンエア上に耐える上でこういうファンタジスタという名前に変えさせていただきました。意味わからない。いや、分かってください。改めて言います、バカです。わからない。ただね、今夜はアイドル、スポーツ、モデルと各界のファンタジスタから真のナンバーワンをスピリチュアルで決定。面白い。あ、嬉しいな。その前に見ていただく上でですね、はい、守護霊という文字をちゃんと書けるか。ちょっと、はい、待って、嘘、ちょっと待って、はい、守護霊ね。先日もある。戸惑う3人、実は全て中学校までに習う漢字なのだが、守護霊でしょ。 3人に順番に書いてもらいます。3人、これも。どこにマイク、どこにマイク、やめなさい、やめ、どこにマイクを入れて。まあまあいい、まあいいです、いいです。まずはそしたらちょっと亜美ちゃん行きましょう。はい、はい、どうぞ。ドン、集合霊。すいません、ごめんなさい。あのね、例のね、アパートじゃないんですよ。例は分かったんですけど、例がね、シェアしてるわけじゃないと。何か集まってきたんですね。集合霊、ちょっとお願いします。ちょっと行きましょう。ななちゃん、せーの、はい、どうぞ、はい、ドン、はい、かごおりって何それ。何、かごおりって何ですか、かごおりって。何だと読めない。守護霊ですよ。いや、私本当に漢字苦手で、ごめんなさい、本当に。いや、いいですよ、いや、本当に意味が。ちょっと具志堅さん行きましょう。お願い。そして、はい、チャンピオンに至っては、はい、守護霊、守護霊、ちょっと待って。ねえ、なんだ、これ何、何ですか、ちょっと守護霊をかけてると、守護、これ何ですか、ここ。守護、守護、守護霊、霊って何で英語なの。なんで急にそんな英語が出てくるんだ、これ。いや、なんかやばいですね。やばい、人のこと言えるかい。さすがはお茶の間を笑わせるファンタスティックな3人。しかし、血がスピリチュアルした結果、驚愕の事実が判明。母さん、私みたいな感じの人なんですよね。そうなんですよ。見える。そうです、スピリチュアル的な結構あるじゃん。そう、俺、守られてきたんです。
世界チャンピオンは最強の守護霊に守られていた。さらに鈴木奈々がヤバい。旦那さんが最近その雑になってきたんですよ。その何が雑なんですか。その夜が雑なんです。生で見れてよかったです。リアリティもあってすごく面白かったです。びっくりしましたね。すごい楽しかったね。大観衆を前に岡田と知恵が気合い入りまくり、この日限りの公開スピリチュアルタイム。まずは3人のオーラの方見ていきましょう。いきます。ダウンロード知ってる。俺この番組嬉しいの。俺この番組唯一の出所知ってる。あ、嬉しい。さあということで始まりました。知恵は3人のオーラを感じ取り、その素顔が天然かどうか言い当てるという。でもオーラとか見えそうな目してる。すごい見えそうな目してる。してます、してます。あ、すいません。え、見えた。何何、私ですか。え、怖い怖い怖い。いや、私じゃない。今目あったもん。いや、わかりませんよ。私ですか。いや、ちょっとすいません、今ちょっと書いてますから。ちょっと私ですか。いや、書いてますから黙ってもらいます。もうグイグイ来るな、本当にもう。この後、アイドルの意外な裏の顔が暴かれる。わかる。さあ、こういう風に、はい、オーラが鳴りましたけど、はい、これは菊池亜美さんなんですね。菊池亜美ちゃんのオーラというのがこういう風になった。どうなんだろう、はい、ものすごくこの中側は緑色じゃないですか、はい、緑色っていうのはなんか人との調和とかをすごくあの気にする人だから、だから結構自分のこと以上に人のこととか結構かうそう考えたりとか結構ちゃんと頭で考えてるタイプの人。あら、菊池亜美のオーラからは天然な素顔を感じないという知恵。やめさめってこの、あの絵の通りですか。ではテレビで見せる天然ボケは一体何なのか。天然とは言われないですね。すると、あの結構私から見てなーちゃんとあの具志堅さんは天然だなと思うんですけど、はい、私周りからもあんま友達とかにも天然ってあんま言われないです。計算って言われます。いや、あのね、計算間違いが甚だしい。はい、とりあえず。そう、菊池亜美の音ボケぶりは全てあざとい計算だったのだ。そしてもう鈴木奈々さんはもう本当黄色しかないんですよね、はい、なんでだろう。なんでだろう。ハッピーやろうじゃん。ハッピーボーイですか。ハッピーボーイ出ました。ハッピーボーイ。うわー、ありがとうございます。あー、すごい。鈴木アナの素顔は天然のハッピーガールだという知恵。そしてさあ、はい、ちょっと何、これがすごいんですよ。ちょっとこれ何色。これゴールドですね。具志堅さん、さんねえ。さあ続いていきましょう。そし問題は菊池さんなんですよ。えなんか私ドロップインって言って家とかにも入れるんですけど。そうなんだ。ちえちゃんはね、その皆さんのお宅までね、朝食から見えますから、はい、今度はアイドルのファンタスティックな私生活を暴くという。何、どうしたの。寝相がめちゃくちゃ悪いなってね。悪い。もうなんかすごい体勢で寝てて、でなんかあの見えてくるやつだったらいびきかいてんですよ。いびきめっちゃかいて、あの新幹線でいびきで菊池亜美だって気づかれたことあるんですか。いびきで、そう、うるさいなって言って、あ、菊池じゃんみたいな。菊池亜美のアイドルらしからぬ恥ずかしい姿を見抜いた知恵。しかしその他鈴木アナはもっとヤバい。あ、でもなんかあの、見ていくと、なんか奈々ちゃんはお互いの関係性がちょっと変わったかなと思って、彼氏に対して距離感変わったかなと思って。そう、ららちょっと怖いんですけど。ちょっと結構そこまでちえちゃん見ますから。ちょっと待って、ちょっと危うくなっちゃう可能性があるから。念願かなって結婚したはずなのに、夫婦の関係にヤバい違和感があるという知恵。この後妻となった女性が抱く永遠のテーマを大議論。その、なんかその旦那さんが最近その
雑になってきたんですよ、その結婚してからいろいろ雑。何が雑なんですか？その夜が雑なんですよ。そうそう、だからそのなんかそのアドバイスとか聞いていただけたら。すいません、ちえさんに。いや、ちえちゃんはね、赤ひげ先生じゃないんですからね、はい。これチェンジ分かる。なんかグシケンさん、あ、グシケンさんに聞きましょう。グシケンさんの方がいいですよ。はいはい。だから、はい、毎日のラブラブはね、はい、やめた方がいい。毎日じゃない。毎日のはやめた方がいいね。どうします？だから週3回ぐらいがいいね。なかなかですね。そうそう。結構なスパーリング回数ありますよ。週3。はい。はい。で、あのキスを忘れちゃいけないね。なんか違う番組になってる。はい。具志堅さんはまだキスしてるんですか？いや、僕やるよ今も。素敵。素敵。うん、好きよって。好きよ。やっぱキスが大事。そうですね。俺今でもベッド一緒に寝てるから。ほう。やっぱキスが大事なんです。大事。それ旦那さんに聞いておいてください。ありがとうございます。さあ、具志堅さんどうですか？具志堅何かありますか？ちょっと聞きたいこと。あの。はい。基地問題が多いじゃん。いや、あ、急に。お、急に、ね、突然真剣な相談をし始めた具志堅。ゆくゆくは沖縄に戻って沖縄県知事とか。沖縄そばを。この後具志堅用高が驚愕の野望を告白。沖縄県任せられないでしょ。基地問題が多いじゃん。いや、あ、急に。お、突然真剣な相談。その真意は沖縄に半分ぐらい住みたいんですよ。これどうですか？それはあの、はい、言おうと思ったんですけど、めっちゃいいし、多分実際そうやることになると思いますよ。あ、何か実際にそういうなんかあるんですか？ちょっとで、早期そばと早期そばと沖縄そばを、はい、沖縄そばをもっと分かりやすく宣伝したい。はい、何の話？何の話？何の話ですか？何の話？やってみる。天然ファンタジスタの頂上対決。もちろん勝者は誰ですか？やっぱこの中だと具志堅さん。具志堅用高さん、ファンタジスタナンバーワン決定でございます。小学生喜んでいいのこれ？悪いの？どっちよ。具志堅さん、あなたはやっぱり世界チャンピオンだ。テレ東フェスティバル。ありがとうございます、ちえちゃん。はい、実はですね、テレビ東京初の大型イベント、はい、テレ東フェスティバルの会場に来ております。テレビ東京の人気番組が集結。ゴールデンウィークに行われたテレビ東京フェスティバルに押しかけ、史上初のお祭りイベントということで、テレ東フェスティバル。ありがとうございます、ちえちゃん。はい、実はですね、テレビ東京初の大型イベント、はい、テレ東フェスティバルの会場に来ております。テレビ東京の人気番組が集結。ゴールデンウィークに行われたテレビ東京フェスティバルに押しかけ、史上初のお祭りイベントということで、今回はちえも史上初の挑戦。大観衆の目の前で人気芸能人をスピリチュアル。ナナナナナ、どうですか？ナナナのこのオーラ的な、はい、ちょっと見えるんですか？見ていいですか？いや、見た、見れるの？ちょっとナナナのナナナですよ。ナナナの中の人の中の人やめなさい。ということで早速行きましょう。はい。しかしスタッフはかなり不安だった。深夜の片隅でささやかに放送する番組に人など集まるのか。だが蓋を開けてみると、えらいことになっていた。まさかまさかの大行列。先頭はなんと、今日は何時から並ばれたんですか？今日は、6時半から並びました。朝の6時半ですね。会場は超満員、400名以上のお客さんが集結。史上初の公開スピリチュアル、いよいよスタート。さあ、それでは早速登場していただきましょう。 MC の岡田圭介さん、そしてスピリチュアル女子大生の知恵さんです。皆様大きな拍手でお迎えください。やったー、ありがとう。うわー、あ
女子大生のちえちゃんです。お願いします。ありがとうございます。改めてこの番組見たことある方、あ、いやちょっと待って、視聴率紅白超えたね。これすごいよちえちゃん。さあということで今日はですね、はい、実際お客さんの前で今回ね見ようということなんですけど、はい、初めてなんで緊張しますね。こういう状況でももう見れる。見えますね。もうお客さんのオーラもちょっと見えてる。はい、見えてますね。あ、いますね、はい、あの方。私もだんだん能力出てきます。結構借金抱えてる方多いですねこれ。あ、違いますか。そうだ。さあということでターゲットの3人を呼びたいと思います。この3人です。どうぞ。鈴木奈々ちゃん、結婚おめでとう。不思議ちゃん系カリスマモデル鈴木奈々。そして具志堅用高さん、鼓動は予測不能でトリッキー、元世界チャンピオン具志堅用高。菊池亜美ちゃん、よろしくお願いします。そしてアイドリング所属の音ボケアイドル菊池亜美。すみません、なかなか遅いんです、出るのが。一応リハやって出てくる順番バラバラ。ごめんなさい、スタッフたっぷり。順番あったの？え、順番ありました。順番ありましたよ。確認しましたよ。立ち位置はこれで合ってるんですか？立ち位置はこれで合ってます。合ってますか？私は、ま、真ん中でかぶりすぎやぞ。喋りがかぶりすぎ。具志堅さんがね、あ、出るほんと3秒ぐらい前に、3秒前、公開収録ってあなたは何を公開するんだって意味わかんないからめっちゃ言ってくるんですよ。皆さんの年収するか。パクロナイトやれ。違うんですよ、番組がスピリチュアルですから。はい、ちなみにこの番組、はい、まあ、奈々ちゃんは以前出たことあるな。そうです、ちえちゃんにスピリチュアル。え、何ですか？スピリチュアル。ちゃんと具志堅さん言うたって、ちょっともうちゃんとファイティングスピリッツ。全然ちゃうわ。ファイティングに持ってた。どういうこと？もうわけわからん。もう大丈夫。本当に。そう、そもそもこの3人を集めたのはどういうことかというと、この3人に共通、はい、今回は知恵も史上初の挑戦。大観衆の目の前で人気芸能人をスピリチュアル。ななどうですか、ナナナのこのオーラ的な、はい、ちょっと見えるんじゃない。見ていいですか。いや、見て、見れるの。ちょっとナナナのナナナですよ。ナナナの中の人の中の人やめなさい。ということで早速行きましょう。はい。しかしスタッフはかなり不安だった。深夜の片隅でささやかに放送する番組に人など集まるのか。だが蓋を開けてみると、えらいことになっていた。まさかまさかの大行列。先頭はなんと、今日は何時から並ばれたんですか？今日は、6時半から並びました。朝の6時半ですね。会場は超満員、400名以上のお客さんが集結。史上初の公開スピリチュアル、いよいよスタート。さあそれでは早速登場していただきましょう。 MC の岡田圭介さん、そしてスピリチュアル女子大生の知恵さんです。皆様大きな拍手でお迎えください。やったー、ありがとう。うわー、ありがとうございます。マスター岡田の岡田でございます。そしてスピリチュアル女子大生の知恵ちゃんです。お願いします。ありがとうございます。改めてこの番組見たことある方、あ、いやちょっと待って、視聴率紅白超えたね。これすごいよちえちゃん。さあということで今日はですね、はい、実際お客さんの前で今回ね見ようということなんですけど、はい、初めてなんで緊張しますね。こういう状況でももう見れる。見えますね。もうお客さんのオーラもちょっと見えてる。はい、見えてますね。あ、いますね、あの方、はい、私もだんだん能力出てきます。結構借金抱えてる方多いですねこれ。あ、違いますか。そうだ。さあということでターゲットの3人を呼びたいと思います。この3人です。どうぞ。鈴木奈々ちゃん、結婚おめでとう。不思議ちゃん系カリスマモデル鈴木奈々。そして具志堅用高さん。
行動は予測不能でトリッキー。元世界チャンピオン具志堅用高、菊池亜美ちゃん、よろしくお願いします。そしてアイドリング所属の元ボケアイドル菊池亜美、具志堅します。はい、すいません、なかなか怖いんです出るのが、一応リハやって出てくる順番バラバラ。ごめんなさい、スタッフたっぷり。順番あったの？え、順番ありました、順番ありましたよ、しましたよ。立ち位置はこれで合ってるんですか？立ち位置はこれで合ってます。合ってますか？具志堅さんが私は、ま、真ん中かぶりすぎやぞ。喋りがかぶりすぎ。具志堅さんがね、あの出るほんと3秒ぐらい前に、はい、公開収録ってあなたは何を公開するんだって意味わかんないからめっちゃ言ってくるんですよ。皆さんの年収するか。マクロナイトやれ、違うんですよ、番組がスピリチュアルですから。ちなみにこの番組、はい、まあ、奈々ちゃんは以前出たことあるな。そうです、ちえちゃんにスピリチュアル。え、何ですか？スピリチュアル。ちゃんと具志堅さん言うたって、ちょっともうちゃんとファイティングスピリチュアル。全然ちゃうわ。何でそんなファイティングに乗ってた、どういうこと、もうわけわからん、もう大丈夫。本当にそう、そもそもこの3人を集めたのはどういうことかというと、この3人に共通するのって分かります？皆さん何ですか共通するの？一言で言うと、せーの、何？バカって言った。ちょっとそんなこと言わなそうな奥さんのバカ。結構ね、いの一番に。一応ですね、やはりそれ近い、はい、今回のテーマはこちらなんですね。ちょっとご覧ください、どうぞ。ファンタジスタナンバーワン決定戦。ファンタジスタって何ですかね。何まあ、あの今出ました、バカをオブラ菊池亜美さんなんですね。菊池亜美ちゃんのオーラというのがこういう風になってる。どうなんだろう、はい、ものすごくこの中側は緑色じゃないですか。緑色っていうのはなんか人との調和とかをすごくあの気にする人だから、だから結構自分のこと以上に人のこととか結構そう考えたりとか、結構ちゃんと頭で考えてるタイプの人。菊池亜美のオーラからは天然な素顔を感じないという知恵。やめさめってこの、あの絵の通りですか？ではテレビで見せる天然ボケは一体何なのか。天然とは言われないですね。すると、あの結構私から見てなーちゃんとあの具志堅さんは天然だなと思うんですけど、はい、私周りからもあんま友達とかにも天然ってあんま言われないです。計算って言われます。いや、あのね、計算間違いが甚だしい。はい、とりあえず。そう、菊池亜美の音ボケぶりは全てあざとい計算だったのだ。そしてもう鈴木奈々さんはもう本当黄色しかないんですよ、ね。なんでだろう。なんでだろう。ハッピーやろうじゃん。ハッピーボーイですか。ハッピーボーイ、ハッピーボーイ出ました。ハッピーボーイ。ボーイ、キララの素顔は天然のハッピーガールだという知恵。そしてさあ、はい、ちょっと何、これがすごいんですよ。ちょっとこれ何色、これゴールドですね、具志堅さん。ゴールドのオーラ。この後具志堅の信じられない素顔、知恵が宣告する。いや、もうゴールドはすごい運もそうだし、うん、ものすごい精神性を持った人に現れる色なんです、うん。いやー、その通りですね。はい、いや、すごいですよ。はい、意外と根はすごい真面目な人だなって思ったんですね。実はその通りですよ、真面目ですね。真面目本当に。いやいや、ただただオウム返してるだけですよ。全然エピソード出てこえへんやん。まさに具志堅はオーラも世界チャンピオン級。嘘のような話だが、この後会場中がびっくり、驚愕の事実に納得せざるを得なくなる。あ、でもあのー、やっぱ具志堅さんはもう守護霊はやっぱお母さん常さんなんですよ、やっぱり。なんで知ってんの？なになに、そう、お袋常さんってなんで知ってんの？簡単に言うと、私みたいな感じの人なんですよね。そうなんですよ。見える。見えるんだ。
常さんって言ってくれる。やばい。お母様も結構そういうスピーチャー的な結構あるじゃん。そう、俺守られてきたんですよ。すごい。それ分かる、ちえちゃん。分かります。なんで？常さん。もう。だからそういうスピリチュアルな、なんか方がついてるから、やっぱそういうオーラとかもすごかったりとかして。なんか先ほどからなんかお母さんに見えたんですよ。いやそれよ、それなんでお母さんがついてるか、結果ちえちゃんがお母さんに見えるって。いや、その発想はない。話してることがさあ、なるほど。はい。牛犬によれば、一家は代々様々な神事を執り行う琉球王国の役人。神様のご加護を受けた優しい母が具志堅を見守っていると知恵は言う。お母さんの話を聞く限りだと全然具志堅さん違うんですよ。努力家でこんなタイプの子じゃなかった。人と争うなんてあれだし、生まれてくる時はねすごい大変だったから、喧嘩しちゃいけないと言われました。いやー、とにかくそのお母さんにはとにかく一途で努力してきた人なんだっていう、うん、それ以外の部分が、まあ、ファンタジスタになるのはもう仕方ないことみたいな。心優しい性格だった具志堅が世界チャンピオンになれたのは、誰にもできない努力の賜物。ボクシングに全てを費やした息子の頭がファンタスティックなのは、多めに見てほしいというのが常さんからのメッセージだと知恵は言う。すごいですね。そこまで分かるんですね。そうです、そうです。名前を知ってるってことすごいね。共通するのって分かります、皆さん。何ですか共通するの。一言で言うと、せーの、何？バカって言った。ちょっとそんなこと言わなそうな奥さんがバカって結構で揃いましたよ、胃の一番に。一応ですね、やはりそれ近い、はい、今回のテーマはこちらなんですね。ちょっとご覧ください。どうぞ。ファンタジスタナンバーワン決定戦。ファンタジスタって何ですかね。何まあ、今出ましたバカをオブラートに包んで、あとテレビのオンエア上に耐える上で、こういうファンタジスタという名前に変えさせていただきました。意味わからない。いや、分かってください。改めて言います、バカです。わからない。ただね、今夜はアイドル、スポーツ、モデルと各界のファンタジスタから真のナンバーワンをスピリチュアルで決定。面白い。あ、嬉しいな。その前に見ていただく上でですね、はい、守護霊という文字をちゃんと書けるか、ちょっと、はい、待って、嘘、ちょっと待って、はい、守護霊ね。先日もある。戸惑う3人、実は全て中学校までに習う漢字なのだが、守護霊でしょ。 3人に順番に書いてもらいます。3人、これもどこにマイクどこにマイク、やめなさい。やめな、どこにマイクを入れて、まあまあいい、まあいいです、いいです。まずはそしたらちょっとアミちゃん行きましょう。はい、はい、どうぞ。ドン、集合霊。すいません、ごめんなさい。あのね、霊のね、アパートじゃないんですよ。霊は分かったんですけど、霊がね、シェアしてるわけじゃない。何か集まってきたんですね。集合霊、ちょっとお願いします。ちょっと行きましょう。ナナちゃん、せーの、はい、どうぞ、はい、ドン、はい、カゴオリって何それ。何カゴオリって、何ですか、カゴオリって。そんなの読めない。シュオレですよ。いや、私本当に漢字苦手で、ごめんなさい、本当に。いや、いいですよ、いや、本当に意味が分からない。ちょっと具志堅さん行きましょう。お願い。そして、はい、チャンピオンに至っては、はい、シュゴレ、ちょっと待って。ねえ、なんだこれ、何？ちょっと守護霊をかけてると、守護、これなんですか、こう守護霊、霊って何で英語なの。なんで急にそんな英語が出てくるの、これ。いや、なんかやばいですね。やばい、人のこと言えるかい。さすがはお茶の間を笑わせるファンタスティックな3人。しかし血がスピリチュアルした結果、驚愕の事実が判明。母さん、私みたいな感じの人なんですよ。そうなんですよ。見える。そう、スピーチャー的な結構あるじゃん。さあ、俺、守られてきたんです。世界チャンピオンは最強の守護霊に守られていた。さらに鈴木奈々がヤバい。旦那さんが最近その雑になってきたんですよ。その何が雑なんですか。その夜が雑なんです。生で見れてよかったです。リアリティもあってすごく面白かったです。びっくりしましたね。はあ、すごい楽しかったね。楽しかった。大観衆を前に岡田と知恵が気合入りまくり。この日限りの公開スピ
ピリチュアルタイム。まずは3人のオーラの方見ていきましょう。いきます。ダウンロード知ってる。俺この番組嬉しいの。俺この番組唯一の出どころ知ってる。あ、嬉しい。さあ、ということで始まりました。知恵は3人のオーラを感じ取り、その素顔が天然かどうか言い当てるという。でも、オーラとか見えそうな目してる、すごい。見えそうな目してる。してます、してます。あ、すみません。え、見えた。何、何、私ですか。え、怖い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 。いや、私じゃない、今目あったもん。いや、わかりませんよ。私ですか。いや、ちょっとすみません、今ちょっと書いてますから。ちょっと私ですか。いや、書いてますから、黙ってもらいます。もうグイグイ来るな、本当にもう。この後、アイドルの意外な裏の顔が暴かれる。さあ、こういう風にオーラがなりましたけど、はい、これは菊池亜美さんなんですね。菊池亜美ちゃんのオーラというのがこういう風になってる。どうなんだろう、はい、ものすごくこの中側は緑色じゃないですか、はい、緑色っていうのはなんか人との調和とかをすごくあの気にする人だから、だから結構自分のこと以上に人のこととか結構気にしちゃう。そう、考えたりとか結構ちゃんと頭で考えてるタイプの人。ちなみのオーラからは天然な素顔を感じないという知恵。やめさめってこの、あの絵の通りですか。ではテレビで見せる天然ボケは一体何なのか。天然とは言われないですね。すると、あの結構私から見てなーちゃんと、あの具志堅さんは天然だなと思うんですけど、はい、私周りからもあんま友達とかにも天然ってあんま言われないです。計算って言われます。いや、あのね、計算間違いが甚だしい。はい、それです。そう、菊池亜美のおとぼけぶりは全てあざとい計算だったのだ。そしてもう鈴木奈々さんはもう本当に黄色しかないんですよ、はい、なんでだろう。なんでだろう。ハッピーやろうじゃん。ハッピーボーイですか。ハッピーボーイ出ました。ハッピーボーイ。うわー、ありがとうございます。鈴木奈々の素顔は天然のハッピーガールだという知恵。そしてさあ、はい、ちょっと何、これがすごいんですよ。ちょっとこれ何色、これゴールドですね。具志堅さん、ゴールドのオーラ。この後具志堅の信じられない素顔、知恵が宣告する。いや、もうゴールドはすごい運もそうだし、うん、ものすごい精神性を持った人に現れる色なんです、うん、はい、いやー、その通りですね。はい、いや、すごいですよ。はい、意外と根はすごい真面目な人だなって思ったんですね。実はその通りですよ、真面目ですね。真面目本当に。いやいや、ただただオウム返してるだけですよ。全然エピソード出てこえへんやん。まさに具志堅はオーラも世界チャンピオン級。嘘のような話だが、この後会場中がびっくり、驚愕の事実に納得せざるを得なくなる。あ、でもやっぱ具志堅さんはもう守護霊はやっぱお母さん常さんなんですよ、やっぱり。なんで知ってんの。なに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 。そう、お袋常さんってなんで知ってんの。簡単に言うと、私みたいな感じの人なんですよね。そうなんですよ。見える。見えるんだ、常さんって。やばい。そのお母様も結構そういうスピーチャー的な結構あるんですよ。そう、俺です。ちえちゃんです。お願いします。ありがとうございます。改めてこの番組見たことある方。あ、いや、ちょっと待って、視聴率紅白超えたね。これすごいよ、ちえちゃん。さあ、ということで今日はですね、はい、実際お客さんの前で今回ね、うん、見ようということなんですけど、はい、初めてなんで緊張しますね。こういう状況でももう見れる。見えますね。もうお客さんのオーラもちょっと見えてる。はい、見えてますね。あ、いますね、あの方、はい、私もだんだん能力出てきます。結構借金抱えてる方多いですね、これ。あ、違いますか。すいません。さあ、ということでターゲットの3人を呼びたいと思います。この3人です、どうぞ。鈴木奈々ちゃん、結
婚おめでとう、不思議ちゃん系カリスマモデル鈴木奈々、そして具志堅用高さん、鼓動は予測不能でトリッキー、元世界チャンピオン具志堅用高、菊池亜美ちゃん、よろしくお願いします。そしてアイドリング所属の音ボケアイドル菊池亜美、よろしくお願いします。はい、すいません、なかなか遅いんです出るのが、一応リハやって出てくる順番バラバラ。ごめんなさい、スタッフがっくり、順番あったの、え、順番ありました、順番ありましたよ、確認しましたよ、立ち位置はこれで合ってるんですか、立ち位置はこれで合ってます、合ってますか、具志堅さんが私は、ま、真ん中かぶりすぎやぞ、喋りがかぶりすぎ、具志堅さんがね、あの出るほんと3秒ぐらい前に、3秒前、公開収録ってあなたは何を公開するんだって意味わかんないからめっちゃ言ってくるんですよ。皆さんの年収するか、マクロナイトやれ、違うんですよ、番組がスピリチュアルですから、はいはい、ちなみにこの番組、はい、まあ、え、奈々ちゃんは以前出たことあるな、そうです、ちえちゃんにスピリチュアル、え、何ですか、スピリチュアル、ちゃんと具志堅さん言うたって、ちょっともうちゃんとファイティングスピリッツ、全然ちゃうわ、ファイティングの持ってた、どういうこと、もうわけわからん、もう大丈夫、本当に、そう、そもそもこの3人を集めたのはどういうことかというと、この3人に共通するのってわかります、皆さん何ですか、共通するの一言で言うと、せーの、何、バッハって言った、ちょっとそんなこと言わなそうな奥さんのバッハ、結構ね、いの一番に一応ですね、やはりそれ近い、はい、今回のテーマはこちらなんですね、ちょっとご覧ください、どうぞ、ファンタジスタナンバーワン決定戦、ファンタジスタって何ですかね、何何何、まあ、あの今出ましたバカをオブラートに包んで、あとテレビのオンエア上に耐える上でこういうファンタジスタという名前に出てて、でなんかあの見えてくるやつだったらいびきかいてんですよ、いびきめっちゃかいて、あの新幹線でいびきで菊ちゃんみたいって気づかれたことあるんですか、いびき、いびきで、そう、うるさいなって言って、あ、菊池じゃんみたいな、菊池亜美のアイドルらしからぬ恥ずかしい姿を見抜いた知恵、しかし、その他鈴木アナはもっとヤバい、あ、でもなんかあの、あ、見ていくと、はい、なんか奈々ちゃんはお互いの関係性がちょっと変わったかなと思って、彼氏に対して距離感変わったかなと思って、そう、え、ちょっと怖いんですけど、ちょっと結構そこまでちぇちゃん見ますから、ちょっと危うくなっちゃう可能性があるから、念願かなって結婚したはずなのに夫婦の関係にヤバい違和感があるというちぇ、この後妻となった女性が抱く永遠のテーマを大議論、そのなんかその旦那さんが最近その雑になってきたんですよ、その結婚してからいろいろ雑、何が雑なんですか、その夜が雑なんですよ、そうそう、だからそのなんかそのアドバイスとか、そのアドバイス、はい、すいません、ちえさんに、いや、ちえちゃんはね、赤ひげ先生じゃないんですよね、はい、これチェンジ分かる、なんかあ、具志堅さん、あ、具志堅さんに聞きましょう、具志堅さん、具志堅さん、はいはい、だから、はい、毎日のラブラブはね、はい、やめた方がいい、毎日じゃない、毎日のはやめた方がいいね、どうします、だから週3回ぐらいがいいね、なかなかですね、そうそう、結構なスパーリング回数ありますよ、そうです、ね、週3、はいはい、で、あのキスを忘れちゃいけないね、なんか違う番組になってる、はい、具志堅さんはまだキスしてるんですか、いや、僕もやるよ、今も、素敵、素敵、うん、好きよって好きよ、素敵、やっぱキスが大事、そうですね、俺今でもベッド一緒に寝てるから、ほう、やっぱキスが大事なんです、大事なんです、それ旦那さんに聞いておいてください、ありがとうございます、さあ、具志堅さんどうですか、具志堅何かありますか、ちょっと聞きたいこと、あの、はい、基地問題が多いじゃん、いや、あ、急に、お、急に、真面目、突然真剣な相談をし始めた具志堅、ゆくゆくは沖縄に戻って沖縄県知事とか、沖縄そばを、この後具志堅用高が驚愕の野望を告白、沖縄県任せられないでしょ、基地問題が多いじゃん、いや、あ、急に、お、れ、突然真剣な相談、その真意は沖縄に半分ぐらい住みたいんですよ、
これどうですか。それは、はい、言おうと思ったんですけど、めっちゃいいし、多分実際そうやることになると思いますよ。あ、何か実際にそういうなんかあるんですか、ちょっとで。早期そばと、早期そばと、はい、沖縄そばを、沖縄そばをもっと分かりやすく、はい、宣伝したい。何の話。天然ボケは一体何なのか。天然とは言われないですよね。すると、あの、結構私から見てなーちゃんと、うん、あの具志堅さんは天然だなと思うんですけど、はい、私周りからもあんま友達とかにも天然ってあんま言われないです。計算って言われます。いや、あのね、計算間違いが甚だしい。はい、とりあえず。そう、菊池亜美の音ボケぶりは全てあざとい計算だったのだ。そしてもう鈴木忠さんはもう本当黄色しかないんですよ、ね。はい、なんでだろう。なんでだろう。ハッピーやろうじゃん。ハッピーボーイですか。ハッピーボーイ出ました。ハッピーボーイ。うわー、ありがとうございます。あー、すごい。鈴木奈々の素顔は天然のハッピーガールだという知恵。そしてさあ、はい、ちょっと何、これがすごいんですよ。ちょっとこれ何色、これゴールドですね。具志堅さん、ゴールドのオーラ。この後具志堅の信じられない素顔、知恵が宣告する。いや、もうゴールドはすごい運もそうだし、うん、ものすごい精神性を持った人に現れる色なんです、うん。いや、その通りですね。はい、いや、すごいですよ。はい、意外と根はすごい真面目な人だなって思ったんですね。その通りですよ、真面目ですね。真面目本当に。いやいや、ただただ大迎えしてるだけですよ。全然エピソード出てこえへんやん。まさに具志堅はオーラも世界チャンピオン級。嘘のような話だが、この後会場中がびっくり、驚愕の事実に納得せざるを得なくなる。あ、でもやっぱ具志堅さんはもう守護霊はやっぱお母さん常さんなんですよ、やっぱり。何で知ってんの。何そう、お袋常さんって何で知ってんの。簡単に言うと、私みたいな感じの人なんですよね。そうなんですよ。見える。見えるんだ、常さんって。やばい。そのお母様も結構そういうスピーチャー的な結構あるんですよ。そう、俺守られてきたんですよ。すごい。それ分かる、ちえちゃん。分かります。なんで常さん、だからそういうスピリチュアルな、なんか方がついてるから、やっぱそういうオーラとかもすごかったりとかして。なんか先ほどからなんかお母さんに見えたんですよ。いやそれよ。それなんでお母さんがついてるか、結果ちえちゃんがお母さんに見えるって。いや、その発想はない。話してることがさあ、なるほど。はい、具志堅によれば、一家は代々様々な神事を執り行う琉球王国の役人、神様のご加護を。そう、そもそもこの3人を集めたのはどういうことかというと、この3人に共通、はい、今回は知恵も史上初の挑戦。大観衆の目の前で人気芸能人をスピリチュアル。ナナどうですか、ナナナのこのオーラ的な、はい、ちょっと見えるんですか。見ていいですか。いや、見た、見れるの。ちょっとナナナの、ナナナですよ、ナナナの中の人の、中の人やめなさい。ということで早速行きましょう。はい。しかしスタッフはかなり不安だった。深夜の片隅でささやかに放送する番組に人など集まるのか。だが蓋を開けてみると、えらいことになっていた。まさかまさかの大行列。先頭はなんと、今日は何時から並ばれたんですか。今日は、6時半から並びました。朝の6時半ですね。会場は超満員、400名以上のお客さんが集結。史上初の公開スピリチュアル、いよいよスタート。さあ、それでは早速登場していただきましょう。 MC の岡田圭介さん、そしてスピリチュアル女子大生の知恵さんです。皆様大きな拍手でお迎えください。
女子大生のちえちゃんです。お願いします。ありがとうございます。改めてこの番組見たことある方。あ、いやちょっと待って、視聴率紅白超えたね。これすごいよちえちゃん。さあということで今日はですね、はい、実際お客さんの前で今回ね見ようということなんですけど、はい、初めてなんで緊張しますね。こういう状況でももう見れる。見えますね。もうお客さんのオーラもちょっと見えてる。はい、見えてますね。あ、いますね、あの方。私もだんだん能力出てきます。結構借金抱えてる方多いですねこれ。あ、違います。あ、すいません。さあということでターゲットの3人を呼びたいと思います。この3人です。どうぞ。鈴木奈々ちゃん、結婚おめでとう。不思議ちゃん系カリスマモデル鈴木奈々。そして具志堅用高さん、鼓動は予測不能ネットリッキー、元世界チャンピオン具志堅用高。菊池亜美ちゃん、よろしくお願いします。そしてアイドリング所属のおとぼけアイドル菊池亜美。そうです、ピッチャー的な結構あるじゃん。さあ俺守られてきたんです。世界チャンピオンは最強の守護霊に守られていた。さらに鈴木奈々がヤバい。旦那さんが最近その雑になってきたんですよ。その何が雑なんですか。その夜が雑なんです。生で見れてよかったです。リアリティもあってすごく面白かったです。びっくりしましたね。すごい楽しかったね。楽しかった。大観衆を前に岡田と知恵が気合い入りまくり、この日限りの公開スピリチュアルタイム。まずは3人のオーラの方見ていきましょう。怖いきます。ダウンロード。知ってる。俺この番組嬉しいの。俺この番組唯一の出所知ってる。あ、嬉しい。さあということで始まりました。知恵は3人のオーラを感じ取り、その素顔が天然かどうか言い当てるという。でもオーラとか見えそうな目してる。すごい。見えそうな目してる。してます、してます。あ、すみません。え、見えた。何、何、私ですか。え、怖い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 。いや、私じゃない。今目あったもん。いや、わかりませんよ。私ですか。いや、ちょっとすみません、今ちょっと書いてますから。ちょっと私ですか。いや、書いてますから黙ってもらいます。もうグイグイ来るな、本当にもう。この後、アイドルの意外な裏の顔が暴かれる。わかる。さあ、こういう風に、はい、オーラが鳴りましたけど、はい、これは菊池亜美さんなんですね。菊池亜美ちゃんのオーラというのがこういう風になってる。どうなんだろう、はい、ものすごくこの中側が緑色じゃないですか。緑色っていうのはなんか人との調和とかをすごくあの気にする人だから、だから結構自分のこと以上に人のこととか結構気にしちゃう。そう、考えたりとか結構ちゃんと頭で考えてるタイプの人。菊池亜美のオーラからは天然な素顔を感じないという知恵。やめさめってこの、あの絵の通りですか。ではテレビで見せる天然ボケは一体何なのか。天然とは言われないですね。すると、あの結構私から見てなーちゃんと、あの具志堅さんは天然だなと思うんですけど、はい、私周りからもあんま友達とかにも天然ってあんま言われないです。計算って言われます。いや、あのね、計算間違いが甚だしい。はい、とりあえず。そう、菊池亜美のおとぼけぶりは全てあざとい計算だったのだ。テレ東フェスティバル。はい、ありがとうございます、ちえちゃん。はい、実はですね、テレビ東京初の大型イベント、はい、テレ東フェスティバルの会場に来ております。テレビ東京の人気番組が集結。ゴールデンウィークに行われたテレビ東京フェスティバルに押しかけ、史上初のお祭りイベントということで、テレ東フェスティバル。はい、ありがとうございます、
ちえちゃん、はい、実はですねテレビ東京初の大型イベント、はい、テレ東フェスティバルの会場に来ております。テレビ東京の人気番組が集結、ゴールデンウィークに行われたテレビ東京フェスティバルに押しかけ、史上初のお祭りイベントということで、今回は知恵も史上初の挑戦、大観衆の目の前で人気芸能人をスピリチュアル。ナナナナナナ、どうですかナナナのこのオーラ的な、はい、ちょっと見えるんですか、見ていいですか、いや見て見れるの、ちょっとナナナのナナナですよ、ナナナの中の人、中の人やめなさいということで早速行きましょう。はい、しかしスタッフはかなり不安だった。深夜の片隅でささやかに放送する番組に人など集まるのか。だが蓋を開けてみるとえらいことになっていた。まさかまさかの大行列。先頭はなんと、今日は何時から並ばれたんですか。今日は、6時半から並びました。朝の6時半ですね。会場は超満員、400名以上のお客さんが集結、史上初の公開スピリチュアル、いよいよスタート。さあそれでは早速登場していただきましょう。 MC の岡田圭介さん、そしてスピリチュアル女子大生の知恵さんです。皆様大きな拍手でお迎えください。やったの知恵ちゃんです。お願いします。ありがとうございます。改めてこの番組見たことある方、あいやちょっと待って、視聴率紅白超えたねこれすごいよ知恵ちゃん。さあということで今日はですね、はい、実際お客さんの前で今回、いや私じゃない今ねあったもん、いや分かりませんよ、私ですか、いやちょっとすみません今ちょっと書いてますから、ちょっと私ですか、いや書いてますから黙ってもらいますもうグイグイ来るな本当にもうこの後アイドルの意外な裏の顔が暴かれる。分かる。さあこういう風にオーラがなりましたけど、はい、これは菊池亜美さんなんですね。菊池亜美ちゃんのオーラというのがこういう風になった。どうなんだろう、はい、ものすごくこの中側が緑色じゃないですか、はい、緑色っていうのはなんか人との調和とかをすごく気にする人だから、だから結構自分のこと以上に人のこととか結構気にしちゃう、そう考えたりとか結構ちゃんと頭で考えてるタイプの人。菊池亜美のオーラからは天然な素顔を感じないという知恵。やめさめってこの、絵の通りですか。ではテレビで見せる天然ボケは一体何なのか。天然とは言われないですね。すると結構私から見てなーちゃんと具志堅さんは天然だなと思うんですけど、はい、私周りからもあんま友達とかにも天然ってあんま言われないです。計算って言われます。いや計算あのね計算間違いが甚だしい。はい、そう菊池亜美のおとぼけぶりは全てあざとい計算だったのだ。そしてもう鈴木奈々さんはもう本当に黄色しかないんですよ、はい、なんでだろうなんでだろうハッピーやろうじゃん、ハッピーボーイですか、ハッピーボーイ、ハッピーボーイ出ました、ハッピーボーイ、ボーイ、うわー、ありがとうございます。あーすごい。キラナの素顔は天然のハッピーガールだという知恵。そしてさあ、はい、ちょっと何、これがすごいんですよ。ちょっとこれ何色、これゴールドですね。具志堅さん、ゴールドのオーラ。この後具志堅の信じられない素顔を知恵が宣告する。いやもうゴールドはすごい運もそうだし、うん、ものすごい精神性を持った人に現れる色なんです、うん、いやその通りですね。はい、いやすごいですよ。はい、意外と根はすごい真面目な人だなって思ったんですね、実はその通りですよ、真面目ですね、真面目だもん本当に。いやいやただただオウム返してるだけですよ全然エピソード出てこいへんやん。まさに具志堅はオーラも世界チャンピオン級。嘘のような話だがこの後会
会場中がびっくり、驚愕の事実に納得せざるを得なくなる。あ、でもやっぱ具志堅さんはもう守護霊はやっぱお母さん常さんなんですよ。やっぱり何してんの。何いやもうゴールドはすごい運もそうだし、うん、ものすごい精神性を持った人に現れる色なんです、うん、いやその通りですね。はい、いやすごいですよ。はい、意外と根はすごい真面目な人だなって思ったんですね。実はその通りですよ。真面目ですね。真面目だもん。本当に。いやいや、ただただお迎えしてるだけですよ。全然エピソード出てこえへんやん。まさに具志堅はオーラも世界チャンピオン級。嘘のような話だが、この後会場中がびっくり、驚愕の事実に納得せざるを得なくなる。あ、でもやっぱ具志堅さんはもう守護霊はやっぱお母さん常さんなんですよ。やっぱり何してんの。何そう、おふくろ常さんって何してんの。簡単に言うと、私みたいな感じの人なんですよね。そうなんですよ。見える。見えるんだ。常さんって。やばい。そのお母様も結構そういうスピーチャー的な結構あるんですよ。そう、俺守られてきたんですよ。すごい。それ分かる、ちえちゃん。分かります。なんで？常さん。もう。だからそういうスピリチュアルな、なんか肩がついてるから、やっぱそういうオーラとかもすごかったりとかして。なんか先ほどからなんかお母さんに見えたんですよ。いやそれよ。なんでお母さんがついてるか、結果ちえちゃんがお母さんに見えるって。いや、その発想はない。話してることがさあ、なるほど。はい、具志堅によれば、一家は代々さまざまな神事を執り行う琉球王国の役人。神様のご加護を受けた優しい母が具志堅を見守っていると知恵は言う。お母さんの話を聞く限りだと全然具志堅さん違うんですよ。努力家でこんなタイプの子じゃなかった。人と争うなんてあれだし、生まれてくる時はねすごい大変だったから、喧嘩しちゃいけないと言われました。いや、はい、とにかくそのお母さんにはとにかく一途で努力してきた人なんだっていう、うん、それ以外の部分が、まあ、ファンタジスタになるのはもう仕方ないことみたいな。心優しい性格だった具志堅が世界チャンピオンになれたのは、誰にもできない努力の賜物。ボクシングに全てを費やした息子の頭がファンタスティックなのは、多めに見てほしいというのが常さんからのメッセージだと知恵は言う。すごいですね。そこまでわかるんですね。そうです、そうです。名前を知ってるってことすごいね、常さん、ね、さあ続いていきましょう。問題は菊池さんなんですよ。なんか私ドロップインって言って家とかにも入れるんですけど。そうなんだ。ちえちゃんはね、その皆さんのお宅までね、長所かと見えますから、はい、驚愕の野望を告白。沖縄県任せられないでしょ。基地問題が多いじゃん。いや、あ、急に突然真剣な相談。その真意は、沖縄に半分ぐらい住みたいんですよ。これどうですか。それは、はい、言おうと思ったんですけど、めっちゃいいし、多分実際そうやることになると思いますよ。あ、何か実際にそういうなんかあるんですか、ちょっとで。早期そばと、早期そばと、はい、沖縄そばを、沖縄そばをもっと分かりやすく宣伝したい、はい、何の話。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 天然ファンタジスタの頂上対決。もちろん勝者は誰ですか。やっぱこんな方と具志堅さん。具志堅陽子さん、ファンタジスタナンバーワン決定でございます。小学生、喜んでいいのこれ、悪いのどっちよ。具志堅さん、あなたはやっぱり世界チャンピオンだ。テレ東フェスティバル、はい、ありがとうございます。ちえちゃん、はい、実はですね、テレビ東京初の大型イベント、はい、テレ東フェスティバルの会場に来ております。テレビ東京の人気番組が集結。ゴールデンウィークに行われたテレビ東京フェスティバルに押しかけ、史上初のお祭りイベントということで、テレ東
フェスティバル。はい、ありがとうございます、ちえちゃん。はい、実はですね、テレビ東京初の大型イベント、はい、テレ東フェスティバルの会場に来ております。テレビ東京の人気番組が集結。ゴールデンウィークに行われたテレビ東京フェスティバルに押しかけ、史上初のお祭りイベントということで、今回は知恵も史上初の挑戦。大観衆の目の前で人気芸能人をスピリチュアル。ナナナナナ、どうですか、ナナナのこのオーラ的な、はい、ちょっと見えるんですか、ちょっと見ていいですか。いや、見て、見れるの。ちょっとナナナのナナナですよ、ナナナの中の人の中の人、やめなさい。ということで早速行きましょう。はい。しかしスタッフはかなり不安だった。深夜の片隅でささやかに放送する番組に人など集まるのか。だが蓋を開けてみると、えらいことになっていた。まさかまさかの大行列。ちょっとお母様も結構そういうスピーチャー的な結構あるんですか。そう、俺守られてきたんですよ。すごい。それ分かる、ちえちゃん。分かります、分かります。なんで？だからそういうスピリチュアルな、なんか方がついてるから、やっぱそういうオーラとかもすごかったりとかして。なんか先ほどからなんかお母さんに見えたんですよ。いやいやいや、いや、それよ、それ何で、なんでお母さんがついてるか、結果ちえちゃんがお母さんに見えるって。いや、その発想はない。話してることがさあ、なるほど。はい、牛犬によれば一家は代々様々な神事を執り行う琉球王国の役人。神様のご加護を受けた優しい母が具志堅を見守っていると知恵は言う。お母さんの話を聞く限りだと全然具志堅さん違うんですよ。努力家でこんなタイプの子じゃなかった。人と争うなんてあれだし、生まれてくる時はね、すごい大変だったから。喧嘩しちゃいけないと言われました。いや、はい、だとにかくそのお母さんにはとにかく一途で努力してきた人なんだっていう、だからそれ以外の部分が、まあ、ファンタジスタになるのはもう仕方ないことみたいな。心優しい性格だった具志堅が世界チャンピオンになれたのは誰にもできない努力の賜物。ボクシングに全てを費やした息子の頭がファンタスティックなのは多めに見てほしいというのが常さんからのメッセージだと知恵は言う。すごいですね、そこまでわかるんですね。そうです、そうです。名前を知ってるってことすごいね。共通するのってわかります、皆さん。何ですか共通するの。一言で言うと、せーの、何？バカって言った。ちょっとそんなこと言わなそうな奥さんがバカ。結構で揃いましたよ。井の一番に。一応ですね、やはりそれ近い、はい、今回のテーマはこちらなんですね。ちょっとご覧ください。どうぞ。ファンタジスタナンバーワン決定戦。ファンタジスタって何ですかね。何何何。まあ、今出ました、バカをオブラートに包んで、あとテレビのオンエア上に耐える上でこういうファンタジスタという名前に変えさせていただきました。意味わからない。いや、分かってください。改めて言います、バカです。わからない。ただね、今夜はアイドル、スポーツ、モデルと各界のファンタジスタから真のナンバーワンをスピリチュアルで決定。面白い。あ、嬉しいな。その前に見ていただく上でですね、はい、守護霊という文字をちゃんと書けるか、ちょっと、はい、待って、嘘、ちょっと待って、はい、守護霊ね。先日もある、戸惑う3人。実は全て中学校までに習う漢字なのだが、守護霊でしょ。 3人に順番に書いてもらいます。3人、これもどこにマイクどこにマイク、やめなさい、やめ、どこにマイクを入れて、まあまあいい、まあいいです、いいです。まずはそしたらちょっとオーラの方見ていきましょう。いきます。ダウンロード知ってる。俺この番組嬉しいの。俺この番組唯一の出どころ知ってる。あ、嬉しい。さあ、ということで始まりました。知恵は3人のオーラを感じ取り、その素顔が天然かどうか言い当てるという。でも、オーラとか見えそうな目してる、すごい。見えそうな目してる？してます、してます。あ、すみません。え、見えた。何、何、私ですか？
え、怖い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 。いや、私じゃない、今目あったもん。いや、わかりませんよ。私ですか。いや、ちょっとすみません、今ちょっと書いてますから。ちょっと私ですか。いや、書いてますから、黙ってもらいますよ。グイグイ来るな、本当にもう。この後、アイドルの意外な裏の顔が暴かれる。わかる。さあ、こういう風に、はい、オーラがなりましたけど、はい、これは菊池亜美さんなんですね。菊池亜美ちゃんのオーラというのがこういう風になっております。どうなんだろう、はい、ものすごくこの中側は緑色じゃないですか、はい、緑色っていうのはなんか人との調和とかをすごくあの気にする人だから、だから結構自分のこと以上に人のこととか結構かそう考えたりとか結構ちゃんと頭で考えてるタイプの人。菊池亜美のオーラからは天然な素顔を感じないという知恵。やめさめってこの、あの絵の通りですか。ではテレビで見せる天然ボケは一体何なのか。天然とは言われないですね。するとあの結構私から見てなーちゃんとあの具志堅さんは天然だなと思うんですけど、はい、私周りからもあんま友達とかにも天然ってあんま言われないです。計算って言われます。いや、あのね、計算間違いが甚だしい。はい、それです。そう、菊池亜美の音ボケぶりは全てあざとい計算だったのだ。そしてもう鈴木忠さんはもう本当黄色しかないんですよね、はい、なんでだろう。ハッピーやろうじゃん。ハッピーボーイですか。ハッピーボーイ出ました。ハッピーボーイ。うわお、あります。あーすごい。鈴木アナの素顔は天然のハッピーガールだという知恵。そしてさあ、はい、ちょっと何、これがすごいんですよ。ちょっとこれ何色。これゴールドですね。具志堅さん、ねえ。さあ続いていきましょう。そし問題は菊池さんなんですよ。なんか私ドロップインって言って家とかにも入れるんですけど。そうなんです。ちえちゃんはねその皆さんのお宅までね、はい、朝食方見えますから、はい、